この世界は何？に対する読者の反応集。歌、すごい数のアトラクションに可愛いキャラクター、美味しいご飯にパレードまである。すごい、本当に夢の国みたい。何？ふふ、現実の世界も捨てたものじゃないでしょ？ルフィ、大いぞろ、サンジ、スプラッシュマウンテン行こう。まさかディズニーリゾート。外の世界を知らないウタちゃんに色々見せて教えるのいいね。ユニバ、裏切りましたね。エリア移動中に必ず迷子になるぞろ。気高いネズミ、56人救ってきたのさ、お前みたいな箱入り娘をな。明らかに桁が足りねえだろうが英雄様よ。ネズミだし夢の国だしなんか共通点あるな。ゾロから目を離したら3時間くらい行方不明になりそう。夢は閉じるものじゃないんだ。誰かと繋がるためにあるんだよ。ものすごくウタちゃんが薫陶を受けそう。ブルック、よほほほ。なんかアトラクションのスタッフと間違えられてるんですけど、お化け怖い。ウタ、な、何このハイホテルみたいなの。ルフィ、シシシ、なんだお前ビビってんのか？ウタ、はぁ？ビビってないし、ウソップ、おいおい、たかがアトラクションだろ。気楽に楽しもうぜ気楽に。三人、キャー、落ちたー。涙出てきた。そわそわ。そういやロビンもこういう機会ってあんまりなかったよな、おつらい。はしゃぎまくるウタとロビンに優しい目を向けながら、結局自分もはしゃいじゃうナミさんはいますか？そっか、本当に幸せな世界には身体も心も両方必要だったんだね。このセリフが聞きたかったのよ。いいことも悪いこともいろいろ体験してきたんやろな。よくやった、連れてきて正解だった。ミニオンに会えると聞いたのに、どこにもいないじゃないか。シャンクス、ミニオンは大阪にいるんだって。今度行こうね。大阪？そこに行けばミニオンに会えるのか？わかった今度行こうな。死にてえのか、人間。こいつはさすがにシャンクスも勝てねえ。夢が欲しけりゃ金払え。僕はディズニー作品が大好きでねえ。ウタちゃんがテーマパークでめっちゃはしゃぐ概念助かる。一味全員だとさらに良い。あと2年後ロビンの青春取り戻す勢いの可愛さで一緒にはしゃぐのも良い。そっか、現実があるから夢が輝くんだね。新時代計画はやめて。月1でライブしてウタワールドに招待する方向に切り替えようかな。もともとはそれだったのに終わらない幸せな世界の救世主を求められたせいであんな結末に。ミッキー自身も結構夢の住人というか、死生観がウタと似てるから、いい影響受けれそうなんだよな。過去の出来事に傷つけられることもあるだろう。でも私が思うに、そこから逃げ出すこともできるが、そこから学ぶこともできる。ウォルト、ディズニー。これマジでウタの人生観変わるだろ。サンキューディズニー、フォーエバーディズニー。40億巻に乗ってる小田先生の、逃げることは悪なのか？は、これに続くのかもしれない。歌はミッキーで、ルフィはトムとジェリー感あるなとふと思った。生きてえな夢の国、一緒に行く人いないんだけどさ、おっさん一人で行ったらやっぱダメだよね。ユニバは俺おっさんだが一人で行けたし何回も行った。ワンピースコラボ楽しかったが、夢の国はハードル高えって俺も思っちゃう。うるせえ、行こう。おっさん一人でも普通に楽しめるし、ゲストはそんなこと気にしないぞ。夢の国はおっさん一人でも楽しいよ。むしろシーはビール飲めるし、大人一人の方が楽しいまである。シーは外観とか最高だから歩くだけで楽しいし、言う通りビール飲めるのマジで神。マジかよ、ほんと？職質されない？ミッキーの耳つけて歩いていいのか？家族連れから怪しい人を見る目で見られない？夢の国は全てを受け入れる。安心して行ってこい。みんな夢見るので忙しくてそれどころじゃねえよ。なんならディズニーキャラのコスプレしていってもいいぞ。ちゃんと規約読んでね。さあウタワールドならぬ、ディズニーワールドへレッツゴー。キャストさんはお一人様だろうとノリに乗ってくれるし、家族連れなんかは自分たちに手いっぱいで人なんて見てないものよ。思う存分夢を楽しみなさいな。みんなありがとう。俺、行ってくるよ夢の国。休みが取れたら。昔と違って入場制限あるからホリデーシーズンは気をつけてな。もうこのスレから参加者募って、オフ会的な感じで、大人ディズニー行けや。一人ディズニーにどうしても抵抗があるなら、まずは東京ディズニーランド周囲のエクスピアリに一人で行くといい。あそこもそこそこ楽しい。おっさんがミッキーと写真撮っていいのんか。自分の無知に正直にならねばならない。そうすれば、必ず熱心に教えてくれる人が現れる、ウォルトディズニー。この偉大なる男、ウタちゃん特攻か？やっぱりこんな優しい子が死んだのマジで納得いかねえ。半切れ。ウタワールド、要するに歪んだディズニーランドなんだなって。ウォルトディズニーならウタを救える。定期、スプラッシュマウンテンに並んでたはずのゾロ、タワーオブテラーで発見される。ディズニーの範囲でよかった。下手したらスプラッシュマウンテンに並ぶはずがスパイダーマンに並ぶまであった。
過去から逃げることは悪ではないかもしれないけど、そこから学んで進む道もあると思うよ。ベストアンサーすぎない？それはそれとして、ミッキーの耳つけてるルフィとダッフィー抱えてる歌は可愛いと思うんだ。ディズニーランドはすごいよ。世界観に没頭しすぎて周りの人なんか一切気にならないし、普段チラ見しちゃうようなミニスカ JK がいても全く意識がいかない。キーブレード振り回して、麦わらの一味と互角以上の戦いをするミッキーが見たくないかと言われると見たい。キーブレードは心の世界を行き来できるので、歌ワールドとも神話性超高いんだよな。目覚めの力もあるから、最悪歌の新時代計画を根本から覆せるという。あれ、もしかして最後観客が暴れ出しても歌が歌わなくてもどうにかできる？耳つきカチューシャと自前のあれで耳4つ。ってされたら多分吹き出すんだけど、難点は歌ちゃんがそんなことするのかわからないこと。DDLDDLDDL 東京ディズニーランドがあれば、丸一日みんなが平和で幸せになれる。どんどん値上げして、今じゃ入るだけでかなりの値段だから、海賊に襲われて食うにも困ってるあの世界の住人が入れるかと言われると。つまり、維持費がかからず向いた時にいつでも来れる夢の世界があればいいってことだね。私のでんでん虫と、お客さん側は1個のでんでん虫を用意していればみんなで来れるから、配信を通して実現可能だよ。体力が持たねえだろ、ネズキノコはなしだぜ。ネズキノコ以外の、体に害のない方法で歌ちゃんが丸一日歌える方法って何かないかな？歌ファン社畜、歌ちゃんが丸一日働くのはかわいそうだから、前提を変えよう。メイたちを集めれば、毒なしの眠気覚ましキノコができるかもしれない。まあ、歌ちゃんにそんな無茶はさせなくていいか。ニキュニキュのみの出番だな。ネットで歌の救済方法を探すより現実体験の方が確かだって思ってしまう。研鑽と積み重ねが違いすぎる。ミッキーとワンピースクロスオーバー面白そうだな。歌はディズニーランドにハマる謎の確信がある。ランドじゃなくてシーだけど、ダッフィー集めそう。歌ワールドのコンセプト自体は夢の国だろうし。歌の夢の果てってディズニーランドなんだろうなってなる。歌とディズニーの空想や妄想に関する考えはほぼほぼ一致してるし。ウォルト・ディズニーさんの名言集見てきたけど、思想や心情は全く歌と同じなんよね。一点だけ決定的に違うのは、苦難や辛い過去から逃げずに自分の糧に変えて生かす方に舵を切ってること。ミッキーさんの覇気、食らってみたい。え？新時代計画はやめて明日からキャストさんとして働く？社会勉強もできるしエンタメ力も磨かれるし、一石二鳥だなシャンクス。キャストは意外と大変だから頑張ってな。歌のこのヘアスタイル、ミッキーモチーフだった。歌が人気を生かしてスポンサーを集め、エレジアフィガーランドを開園するのはまた別のお話。いい復興になるな。パークの入場門前にゴードンさんの銅像が立つんだな。案の定パーク内でも迷子になるぞろ。だけどファストパスの時間は、約束なので、必ず時間内には並んでいる。ゾロがいねえ。と大騒ぎになり全員で探すことになる一味と歌一行。ファストパスの時間が迫っているので、仕方なく列に並んだら、おう、自生ぞお前ら、とか言って並んでるゾロがいるんですね。ウソップが好きそうな乗り物なんだろうな。やっぱバズライトイヤーの的当てとか？トイストーリーマニアがあるじゃねえか。海外のディズニーランドはスターウォーズやアメコミのアトラクションがくっそ面白そうだから、ウソップどころかルフィや男の子メンタルを持つ一味にすごい刺さりそう。すん？ってしてる女性陣。It's a small world に入り浸る歌とチョッパー。歌は全世界の言語で It's a small world 歌えるんだろうな。ディズニー大好き歌ちゃん概念はいい。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価お願いします。